ほこり、まつげなどの目の不快を感じたその瞬間、瞳にシャワーを。いつでも目洗い、ベルウォッシュアイ。花粉にも気持ちいい。皆さん知ってますか？ほこり、花粉、まつげなどが気になったその瞬間に、いつでもどこでも目洗いできる新スタイルの洗顔薬、ベルウォッシュアイのこと。瞳をピンポイントで洗浄するから、メイクを落とさなくても使えるし、コンタクトをつけたままでも大丈夫。しかもコンパクトで持ち運びも簡単だから、オフィスでも屋外でもバッチリ洗浄。瞳にシャワーを、ベルウォッシュアイ。皆さん知ってますか？中に入っちゃう。皆さん知ってますか？はい、もう一回来ます。ちょっと声裏返ってくる。はい、すいません。全然です。皆さん知ってますか？はい、加藤。加藤。加藤さんっていう。はい。ちょっとか。シャープになってる。パッみたいな。はい。はい。開けちゃった。もう一回行きましょう。でも可愛かったです。はい。その後に、上に目線やる感じでやってみましょうか。はい、はい、洗浄するからでやって、はい、メイク落とさなくても使えるし、そうです、はい、素晴らしい。はい、瞳をピンポイントで洗浄するからメイクを落とさなくても使えるし、コンタクトをつけたままでも大丈夫。はい、はい、うん、はい、瞳にシャワーを、ウェルウォッシュアイ。カタワーオン。ここまで寝ないんですけどって、まあちょっと 前の目に意識で、はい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 、今ガーデンの、ごめんなさい、ちょっとだけ我慢してください。これは両方外したとこから、はい、それではです。はい。うん、合ってきた。正面向いて、よーい、はい。瞳にシャワーを、ベルウォッシュアイ。素敵です。あ、はい、今のも OK です。これから使うんだ。そうです。これから使うんだ。あんまり固まりすぎないで、そうです。素敵です。で、パッ。あー、いいね。気持ちいい。はい、カット。どうも。エコーかな。なんかエコーか。エコー来たね。気持ちいい。そうですね。気持ちいい。最高です。最高。カット。顔ちょっともう少し真上に。はいはいはい。あ、今。スタート。はい。カット。カット。失礼します。目に近いです。あ、そんなもんかな。はいはい。挨拶です。スタート。ほこり、まつげなどの目の不快を感じたその瞬間、いつでも目洗い、ベルウォッシュアイ。はい、じゃあ、おにも OK です。私は目を洗うっていうことで、なんか実際にこう雫が落ちてきたりとか、目をパッて開いたりとか、すごくこう目が印象的な撮影をさせていただいたので、なんか私もこんなアップに自分の顔がなって大丈夫なのだろうかって、ちょっと仕上がりをすごくドキドキします。実際事前に商品使わせていただきまして、その時に本当にすっきりしたので、それが伝わるといいなって思いながら撮影してました。
かなか目薬とかも一滴二滴っていう今まで感じで使ってたんですけど、それがこうちゃんと洗える、なんか洗い流せるっていう感じがしてすごくいいなって思いました。そうですね、なんか目洗うっていうと、もう私今まで本当にもう手のひらに水入れてこうシャパシャパするっていうのだと、もうメイクしてるとできないですし、私も本当に目がゴロゴロしがちなんですよ。なのでなんか撮影の合間とか本番の合間とかにすごく助かるなって思います。あとホコリとかも入るし、あと私まつげが結構入りがちなので、私も目を洗いたいと思います。結構いろいろ私やらかしててなんだろう、でもやっぱりファンの方も印象的なものだと、あの IH 事件っていうのをなんか起こしてしまっていて、ちょっとだけ料理が苦手だったんですよ。でその IH の使い方が分からなかったっていう過去があるので、それはもう洗い流してしっかり料理を頑張っていけたらなと思います。ちなみに IH をどうされたんですか？ IH に、まあ、その直接こう卵をかけてしまったっていう過去がありました。ホットプレート感覚でそうなんです、間違えちゃって、はい。誰だろう、山下美月ちゃんとか目がすっごく大きいんですよ。その分こういろんなものが入っちゃいそうなので、ぜひウェルウォッシュアイを使ってほしいなって思います。これから挑戦してみたいこと、そうだな、あ、でも今日あのオンリー収録、声だけを撮った時に監督さんからすごく声がいいねって褒めていただいたんですよ。なのでなんかそれがすごく嬉しくって、ナレーションとか声のお仕事をしてみたいなって思います。なんか結構アイドルやってると元気系の声を出すことがすごく多くて、もう今日初めてなんか落ち着き系の声を取ったので、なんかそういう方面もこれから探っていけたらいいなって思います。 新CM では声にも注目っていうところですね。聞いてもらえたら嬉しいです。私はでもやっぱり内側からなんかこう綺麗になっていく感じがするので、なのであの毎日豆乳を飲んだりキムチ食べたり、あとオリーブオイルとか、なんか食であのなんかこう体にいいものをいつも試みてます。お料理も徐々にされてるって。そうですね、なるべくこう新鮮なものを取れるように。歌うことが多いので、なんか喉のケアグッズ、はちみつだったり喉飴だったり吸入器だったりっていうのは結構よく持ち歩いてます。結構あれですか、寝るときとかも喉には気を使ってるんでしょ？あ、すごい気使ってますね。加湿器つけてなおかつ濡れマスクするとか、やっぱとにかく乾燥させないように。